さあ、キャミガエルの組み合わせ、今シーズンから注目はマチャゴーの V トリガー2、そうですね、選んできましたね。発動ですごい早いタイミング2フレームから、弾抜けをできる、はい、飛び道具に対してめっぽう強い V トリガーで、まあ、一時期ガイル戦では V トリガー2なんじゃないかっていうところで研究されていました。マチャゴーは何を見せるか。さあ、もうトリガーは点灯している状況。樋口はほとんど被弾がない。マチャボーならば何か見せてくるという期待感がある。しかし樋口はどっしりと構えて、そうですね、先ほど前ステップが多かったアキラキャミーと比べるとやはりかなりベタ足で戦いますよね、うん、さあ、ガード発動からここ V バスル、こうなるとちょっと苦しいですね。トリガーもなくなってしまった。ミスになった、ミスになったか。しかしいい形、立ち台系体育、後ろで狙っていた。さあ、シーン入って、これ分からなくなったぞ。さあ、樋口はどうする。トリガーがある、しかし投げ剣ない。しかしバックステップ追いついた。なんと取ったのはマチャボーキャミ。相当 V トリガー使い切った時点で厳しかったと思うんですけど、はい、一つ一つのチャンスをしっかりと活用して勝ち切りましたね。さあ、あまりにも殺傷能力が高かった。訪れたチャンスは本当に後半にいくつかだけだったんですが、はい、全部ね、きっちり生かしきりましたね。そのあたりはさすがミスター最適解、この道が見えていたか。やはりこうマチャボーの V トリガーがたまると樋口としてもソニックブームかなり打ちづらくなるので、ペイントかけながらと、はい、いう感じになってますね。さあ、立ち台キックを振る姿が見られるか。バーストレート等返そうというところですかね。しかもデパン、そう、これヒット発動になった。投げ入って、またもや体力は少ないか。マジか、一気にいく。これもう投げ圏内ですよね。そうですね、投げでスタンまでいけるんで、勝ち筋あります。チャンスは逃さない。攻めは継続するぞ。樋口はどうする。 V シフト、さあ、飛んでいたが V リバーサルが飛んできた。そして樋口は手堅く削り、この V シフトもちょっと面白い動きでしたね。さあ、ヒヤリとしたか樋口。試合展開自体は樋口が作っていると言っていい。体力差はついてますからね、常に。ただマチャボーがワンチャンスからのあまりにもその太い角で一気に追いつく、そんな展開。大パン、いやー、入れ替わってる、入れ替わってしまった。さあ、体力リーダー樋口だいぶ有利だが、マチャボーは何を狙うか。ここからクラケン、綺麗に決まった、ギリギリの距離、しかもクラッシュカウンター。さあ、まずは樋口のガイル、やはり勢いがあるか。そうですね、基本的には樋口ペースの試合で、そこにこう少ないチャンスをマチャボーはものにしてるっていう印象ですよね。そうですね、V トリガー2、こちらのテイクオフに関しては、うん、なかなかその、まあ、持っているだけで一応ソニックブームに対する抑止になっているんで、うん、こう画面には、ね、反映されていないけど、うん、意味はあるんですよね。まあ、球が打ちにくくなることでマチャボー選手得意の地上戦に引きずり込むと、うん、っていうのはできてはいるんですけれども、うん、とはいえじゃあ有効にダメージ変えられているかというと結構難しくて、ここからですね、変わったんで。最適解の考えは、まあ、常人の先を行っているという場面を我々は何度も見てきた。このトリガーをどう生かすか。タコソニック打てないんで歩きやすくなっているという感じです。だが入れ替え痛すぎる。樋口うまいですね。イクスいいバズーカも入って、画面端きつい。じゃあここから何ができるんだ、何を狙っているんだ。さっきここからね、そうなんですよね、返したんですよと。ここは相打ち OK は樋口、長い技を振り合って相打ち。さあ、静かに前を取りようが、ここは中足からしっかりと攻めは継続する。いいですね、しっかり踏み込みから打撃本当に通しますね、マチャボーが。しますね、いいところでボタンを押している。さあ、
さあ樋口に焦りは感じられずソニック発動成功。ガイルハイでダウンさせてからの攻め継続にした。チャボもフルゲージ、さあここでもう発動しましたね。なるほど。さあトリガーにダメージを取らずとも密着を作れればそのままというケースもあると。まあ樋口としても今の場面投げ抜けが出てしまったんですが、あえて読み合いに行った印象はあったんですが、まあそこをマチャボーは割と珍しく正直にというか、はい、投げ抜け遠いからしっかり倒し切ってきました。さあそれ食って、やはりトリガーが溜まるまでは樋口ペースというような、そうですね、やっぱ気持ちよくソニック打っていけるというのはやっぱりマチャボーがあまりね空中からとは言ってないですよね。踏み込みガードと踏み込んでいいタイミングでボタンを押すっていうところで攻めているところから、飛び道具は割と打ちやすい戦い方になってるかなと。これですね、しっかり落としている。さあこれトリガーが溜まった、ここから立ち回りが変化する。こうなるとやっぱり通常のソニックは打ちづらいですね。しっかりキャノンスパイク。さあ本当にトリガーは抑止のような形、うん、あるだけで意味がある、意味を成している。そこで樋口がトリガーを引いて、ウィリバーサルはさせない。これで球が打ちやすくなったが、これ溜まる。あれどうする、ソニック、ウィリバ白ゲージ、何か CA もたまりそうな状況。いやかなり難しい判断、あと1本もう少し削れば CA 削りのルートも見えるが、ここできた、前に出て削りのルート、大パンキャノンスパイクからのクロスイングアーサルト、 CA 削りお見事。今のも確かに立ち強パンチさえガードさせられればマチャボーの勝利のシーンではあったんですけど、うん、 そうですね、その直前に樋口が、ね、しっかりこう EX ソニック見せていたんで、ああでも踏み込むかなり怖かったと思うんですよ ね、 そうですね、よく勇気を出して踏み込みました。さあこれで 1-1 マチャボー対樋口。さあやはり地上でやり合うか、うん、これでもマチャボちゃんとね、あの端に押し込めてますからね。で被弾してもトリガーが溜まるという、そうですね、この状態かなりいいですよね。踏み込んでいきやすくなったトリガーありますから。ストロク、おお、ここでチョーデファンヒット発動成功。さあこれで V ゲージがなくなって、樋口はトリガーが遠くなった。さあこのままいくか、ストロク、マチャボーは猛攻に出るが火打ちが硬い。うえっ、ここで前ジャンプ。さあ羽子さん、はい、これマチャボーのその持ってきた対策が非常にその分かりやすい、シンプルですよね。さあなんか後半になって読みをこう合わせてきた感じしますよね、そのシンプルながらも、はい、ここまでねやり取りがあったと思うんで、なるべくその飛びはなしでじゃあガイルに勝つという、そのプランを体現しているが、そこは樋口簡単には勝たせない。龍ゲージマックスのマチャボー、ここなると苦しいでしょう。でもね、こうなると苦しいところからでももう打撃通してるんで、ね、ああ見せましたね、勝負しに行ったという感じでしょうか。この中足はガードを、はい、さめり込んだところをしっかり樋口が打ち取って、これでフルラウンドフルセット。ゲージはマチャボー3本。ミスター最適解はローレになる最年少を最適解で倒しきるのか、大きなダメージになった。後ろ投げ、樋口はどうする、何を思うか。トリガー1、トリガーは溜まっている、トリガーをダメージに変えたい。ゲージは2つですね、ヒット発動が欲しい。しかし、ああこの入れ替え、入れ替わっている、おっと目の前当たらず。さあ樋口のチャンスになった、両ゲージマックス、ここでトリガーを引いてダメージ、しかしマチャボー入れ替えも兼ねていた。マジかよ、樋口はバックステイ、セーフとともにシフト状況を見ている。
さあどうする、どちらかが消える。怖い距離ダボン、いやバンストがダッシュ危険すぎる。うわー抜かない、テイクオフできず、下段下段下段、確認若干ミスになったか。精神力の勝負となった最後。さあマチャボーのキャミーが1枚勝った。お見事、いやいい試合でしたね。いい試合でしたね。